一番の特徴かなと思います。サイトの方は、これはもうシルバーモデルなんで、フロントサイト、リアサイトともにシルバーで、このなんかね、こうフロントサイトに矢印なんか点みたいなね、赤い点みたいなのがあれば狙いやすいんですけど、これはもう全部シルバーモデルなんで、こんな感じで合わせるような感じです。ハンマー、セーフティー。セーフティーはこちらにも左右ついてて、ちょっと硬めかな、硬い感じです。トリガー